はい、エディターのおさかなちゃんです。今回は何かというと、久しぶりの家電です。今年も家電をやってきます。はい。そんな中でね、やっぱりこれから、今1月なんですけど、撮っているのが、実際言うとね、いろんなことあるじゃないですか。はい。それで、やっぱりね、転勤、ね、通学、ね、あとは、受験勉強中でね、で、いろいろあると思う。そしてテレワークといったところで、一方はね、本当に受験勉強中で、もう、あたふたしてる中でね、本当にいくつか大学閉館されてると思うんです。閉館して、ここ行くぞと言って頑張ってると思うし、そんな中で親御さんがね、頑張って物件探しをされている。もう一方はね、本当に事例が降りちゃって、ここへ住みますって決まっちゃった人だと思うし、これからね、どうしようかなっていう人もいるし、借り換えの方もおられるかな。はい、そんな方。で、もう一つは、テレワークかな。家族とか、ね、子供さんのことを考えて、ね、会社でもやれるようになったんで、じゃあどっか行こうかなっていう人。地方へ移ろうかな、どうしようかな、みたいな方おられると思うんです。そういう人かなって感じ。で、最近だと、本当に月に1回は出社してねっていう人は結構いると聞くんですけどね。はい。そんな中で、本当に、1台プラスして買われるんじゃないかなっていう家電です。はい。それが、ノンフライオーブントースターってやつなんですけど、これが、ね、本当に電子レンジとかがメインになってくると思うんだけど、電子レンジとか、あとは掃除機、テレビといった、そういったところがメインになってくると思うんだけど、それに一品足すような単品家電ですよね。はい。そういうオーブントースターなんですけど、これが、ね、すごいんですよね。ノンフライですから。ね。それが、クイジナートっていうブランドの商品で、本当にコストコとかでっかいね、ミキサーとかジューサーとか見たことあると思うんですけど、見られた方もおられると思うんですけど、ああいうのを作っている海外のブランドですね。はい。それで出てきたということで、これが TOA-29SJ とか 29KJ とかいうモデルなんですけど、見た感じがすごく可愛いなっていうのと、それでもってすごく多機能、シンプルだけど使いやすい、そういうモデルを見させてもらったんですね。はい。そのところで見ていただけたらなと思います。はい。どうぞ。それではまず特徴として言えばこんなところなんですけど、とにかくこの見た目ですね。それでありながら結構使い勝手がいい。
です。熱風の調理でサクサク、そしてヘルシーを作りますのと、4つのダイヤルがあってね、切り替えも簡単にできるんですよね。はい。そういうのもあって、本当にエアフライを搭載したもので、トースト揚げ物、お惣菜の揚げ直し、あとは焼き芋と、ローストビーフとかの使えるものだそうです。ちょっと、本当に、おっと言わせるよう、そういう家電違います。はい。
はい。じゃあ、それでは、どんなことができる個人だってくるんだけど、本当にね、ノンフライ料理ということで、俺本当に、アメリカでポピュラーなやり方で、本当に食材に長くやる。そして、クイジナートはエコファンが大きくて、循環が早いという仕様らしいんです。そのために、後ろ、洗浄面についてたりしていて、本当そこで循環させる。そういう作りらしいんですよね。で、それでどんなことができるかといえば、オーブントースターとしての使い方。お惣菜の揚げるし、そしてノンフライの調理といったところで、本当にね、オーブントースターとしては本当に、そうしてる。モチーフがある。パリッとしてて、もうふわっとした。本当に美味しい。できたり、そして4枚やれるんで、本当に家族してる。夜方朝便利だよね。はい。そして、本当に、専用のトレイを使えば、揚げ物とか、本当にそういったスーパーでのお惣菜で頼り、そういうのがあるんですよね。そして、もう余分な水をさせてやるんですけど、もう余分な油は取っていくので、本当にいいんですよね。はい。そういった使い方もできて魅力的ですよね。はい。
broken, I'm just split in two. I'm not broken, I'm just split in two. The memory of you just come running by.
broken, I'm just split in two. I'm not broken, I'm just split in two. I'm not broken, I'm just split in two. The memory of you just come running by. Come running by.はい、そしてデザインとして言えばやっぱりね、本当にスタイリッシュなデザインということで、どちらもすごく可愛いです。本当にシルバー系とあとはね、ブラック系がね、出たんですよね。本当にシュッとしてて、これ存在感なんです。やっぱこれもこれでいいなってちょっと思うんですよね。はい、そして胴体にているのは素敵なデザインというかなところで、どんなものがついているのもちょっと紹介すると、やっぱパンツズムで、普通のこれ、そしてラストウェル、リバーシブルのライト、そしてウィッシュのバケットのお惣菜とか入れるバステックがついてくるという感じになるんだけど、やっぱりね、大手がせぬチャンスです。はい。本当にコンパクトで、幅が32センチで、縦が29センチ、そして空気が38センチ、
あるんですけど、本当にね、思ったよりこの点あるしね、最後につけたかなですね。はい。You
それでは、こちらのモデルにおいて、本当にね、いくつかオンラインで売られているんですけど、だいたい高いモデルですけど、では、そんなに変わってないかなということです。だいたい27,032円。28,000円ぐらいかなってところはあります。いくつかモデルがあるんですけど、上位モデルが38多分時。そっちでもやっぱり18,000円から2万円ぐらいになって、そのもんかなってところはあります。通常のね、トースターだと大体5,000円くらいなので、そこに比べるとちょっと割高かなって感じがあるんですけど、でも、電子レンジとかに比べたらちょっと安いから、手が届きやすいですよね。だからこれも魅力的かな。ありがしね。だから本当に、ちょっと足してるなってところもあるし、電子レンジは買う気ないよという人もいるけどね、ちょっとっていう人は、こっちから合われてもいいかなと思うんですよね。やっぱり、本当に、これぐらいしかしないとか、そういう人であれば、トースターぐらいしかしないとか、そういう人はやっぱこっちがあるし、コーヒーは、ドリップしたのも、3個しか飲む。いう人だったらこっちでもいいかなって気はします。そんな感じかな。最後まで見ていただきありがとうございました。本当にね、見た感じとして言えば本当に、いくつかあるんですけど、本当に見た印象としてはとても使い勝手がいいって可愛いなってちょっと思っちゃったんです、値段もちょっと張るんですけど、やっぱりね、
オーブントースターとして見れば、まあこれもこれで悪くないなっていうのもあるし、やっぱりね、本当に揚げ物とかが好きな人は、これいいと思います。まあ本当にね、検診とかでね、あれこれ食らった方、まあ本当にいると思うんですけど、やっぱりね、本当にいい商品だなっていう感じはあるんですよね。本当に、まあもちろんそれ以外だとオーブントースターとしての機能としてね、まあトースターもいけるし、今だったらお餅とか、まあそういうのも焼けるし、まあそういった使い方もできるからね、これはこれでいい商品だなっていう感じはあります。はい。そういう商品かなと思います。はい。そしてね、本当に可愛いし、買いだなって感じがあるので、はい。そのところでぜひこれとチャンネル登録していただけるとありがたいです。そしてメンバーシップもしていますので、こちらもよろしくお願いします。短い動画とか、まあ、たまにあるね、ちょっとしたライブ配信もやってます。よろしくお願いします。そして SNS の方もやってますので、本当にそちらもね、バンバン情報上げてますし、まあ、いろいろやってますので、告知もさせてもらってますので、ぜひ、ね、見ていただければと思います。はい、そんなところでしょうか。ね、はい、お魚家でした。ありがとうございます。